So, was brauche ich denn eigentlich? Eine Blitzhaltung brauche ich nicht wirklich. Tragisches Ende brauche ich eigentlich zurückgesetzt am Anfang auch nicht. Denn Ebengewinnung. Not really. Was jedenfalls brauche ich, ist AP-Verstärkung. Das heißt, Crit und AP brauche ich sicher mal. Ich nehme Schritt nochmal mit 3. Okay, ich muss auf den Buffer, das ist Chris Besolde. Gedankensturm nehmen wir mit. Kettenmeister. Ruhig stärker. Tötender Hieb. Und natürlich. Verwundener. Wah! That was too fast. Also, das. Das nehmen wir mit. Das nehmen wir mit. Kriegsschrei brauchen wir später. Regeneration brauche ich momentan nicht. Katana-Beschleunigung. Was haben wir sonst noch? Combo Freak, fataler Hieb, brauchen wir nicht. Brennender Angriff, das ist aber nur ein Zirkel. Kann ich nie brauchen. Glaube, das sollte mal alles haben, was ich brauche, oder? Verrätz brauchen wir nicht. Rapier machen wir später. Schwert hätte ich gar noch komplett voll gemacht, aber nicht jetzt. Das machen wir später. Machen wir erstmal Krummsäbel komplett auf 100 bzw. 500. Und, so, nein, falsch, jetzt. Dankeschön. So, gut. Verdammt. Okay, gut. Alles klar. Ist es hier abgesteckt? Ja, ist es hier abgesteckt? Oder auch nicht? Das funktioniert. Ne, funktioniert natürlich nicht. Verdammt. Okay, gut. Man muss halt so machen. Weiter geht's im Takt, da wo wir letztens aufgehört haben. Also, was hat uns schön in die Palette? Gasthaus, Gasthaus, bla bla bla. Okay, ich müsste mal mit Agro reden. Sammelmaterial mit dem ich gefragt habe. Okay. Was sagt die Karte? Also wenn wir komplett hindrehen. Viel Cash habe ich jetzt momentan glaube nicht, oder? Nein. Aber dafür können wir schon mal ein bisschen vorher eilen. Das ist schon mal gut. Krieg des Himmels für eine Änderung und Spielmechanismen. Generelle Aktionselemente. Schwertgeborene korrigiert. Dankeschön. Schritte wollen. Schritte sind schneller, seit länger länger unverwundbar, aber dafür gesetzt Schutz. Okay. Schützen ist klar.
Wir ziehen stattdessen. Okay, okay, Schutzschäden. Mhm. Gut. HP-Aufladung, eigentlich. Jupp, Schutzbruch. Perfekt. Mutimpuls ist einfach klar. Oh, Änderung 3. Sakrament-Invasion, das ist auch klar. Kämpfen, Feldkind-Beherrschung anhören, Komponente werden überarbeiten. Gut. Mhm. Kettenbonus. Full- und Down-Münzen, das ist klar. Juni-Modus, Unterwegmodus schon bearbeitet, gut, Schwierigkeitsgrad, Unterbrochen im Juni-Mode. Farben, Charaktere, den Multiplayer und so spielen erhöhen deine Vorrate nicht. Mhm. Fürstes Infernus, das verdammte Riesenvieh, der kommt später dran, aber nicht jetzt. Multiplayer uns geht nicht möglich, gut. Gut, noch was? Nee, gut, Argo! Jo, Argo! Ah! ちょうどいいところで会ったな! 実は折り入って頼みがあるんだよ! おい、なんで黙るんだ?いや、アルゴの頼みっておかしな内容のものが多いから。おかしな内容なのは確かだが、きっと興味津々だと思うぞ。マスタリースキルって知ってるか?マスタリースキル?聞いたことないな。まだその存在は誰にも知られていないであろう特殊スキルみたいなんだ。 実際俺っちもそのマスタリースキルが何なのか詳しく分かってない。今のところ分かっていることは大きく分けて2つ。1攻撃特化のアタッカータイプ、防御特化のタンクタイプ、それから戦闘支援特化のバファータイプに、回復支援特化のヒーラータイプの4つといった感じだな。まさにロールプレイ用のスキルだな。それでもう一つの分かっていることっていうのは？ それらスキルの入手方法だ。入手方法が分かってるのに入手していないのか。簡単に取れればとっくに取ってる。習得するのはかなり困難なんだよ。まあ他にもやらなきゃいけないことがいろいろあったりして深く攻略ができてないんだがな。そこで初めの話に戻るんだが、このマスタリースキルの情報を俺っちの代わりに集めてくれないか。 そういう話か。面白そうだし、俺は構わないよ。オンに切るぞ。<笑><咳> Wem seid ihr am besten auf Standard Asna oder? Ah, ich weiß doch nicht. ]期待してるぞ. Ah.
Illusionsdorn, ja. Aber geht, glaube ich, nur Illusionsdorn, wenn im rechten Sinn ist Großschwert. Es geht verschmelzig. Sinneswandel. Nee, laden wir erstmal. Hallo! So, sonst noch? Reden, Skill, spazieren, bla bla bla. Nein, brauchen wir nicht. Braucht die Mission. Hallo! Gut, passt schon. Oh, meine Fresse. Okay. Das ist jetzt, glaube ich, alles verschmelzig Skill, oder? Ja. Nee, brauchen wir jetzt nicht. Gebe Zusatzquest. Komm schon. Argo ka. Nani shite run da? Chōdo ima irai sarete ta jōhou o teikyō shite shigoto ga owatta tokoro da. Ah, sō da. Kore kara hima ka? Toku ni yotei wa nai kedo, dou shita n da? Orecchi mo sorosoro mastari skill o shūtoku shiyou to omotte na. もし時間があるなら協力してほしいんだが頼めるか俺は大丈夫だよ何より情報提供者のアルゴがスキルを習得したいのはおかしな話だもんな狙っているのはヒーラーのスキルなんだ準備ができたらいつでも声をかけてくれ了解だアルゴは情報収集のためにあちこち潜り込んだりするから強敵やらトラップ相手に回復系のスキルは確かに大事かもなSo, what's the rest? Hey, Sinon. Haru. Chot. Yo, Sinon. Do stand da? Sie haben Kirito quasi mit Namen. Sobald du die eigenen Namen durchschmeißt, wird Kirito quasi aus dem Textkontext einfach rausgenommen. Okay. Argo から Mastery Skill について聞いたのよ。攻略情報の収集に協力してほしいって。
私も特別なスキルっていうのに興味あるし、せっかくだから習得してみようかと思うんだけど。ああ、それで俺に手伝ってもらえってアルゴに言われたのか。そういうこと。かなり難度が高いんでしょ？協力して取りに行った方がいいのは確かだな。もちろん手伝うよ。ありがとう。お礼はするわね。私はバファーを取りたいと思ってるの。バファーか。意外だな。シノはてっきりアタッカー狙いかと思ってた。もしかして私を凶暴な女っていうイメージで見てる？誤解するなって。シノは戦闘に対してストイックな部分があると思っただけだよ。冗談よ。確かにアタッカーも興味がないわけじゃないし、ただせっかく新しいゲームを遊んでるわけだし、今までと違うことも試してみようと思ったの。なるほど、新しいことか。それじゃ悪いけど付き合ってもらうわね。準備ができたら声をかけてくれればいいから。オッケー、協力してスキルを習得しようぜ。うん、よろしくね。Guti, guti, guti. Passt schon. Auf der Rest fällt noch. Oh, Strayash da hinten. Jo, Straya. Yahoo! Jitsu wa saki kara sagashite tan da. Taimingu yo sugite, nandaka unmei kanjichau ne. Aikawarazu genki da na. Sore de ore ni nani ka yo ka?うん、アルゴが言ってたんだけど、特別なスキルがあるんだって。その話を聞いて私もスキルが欲しいなって思っちゃったの。マスタリースキルの話だな。ストレアは何のスキルが欲しいんだ？ね、私が欲しいのはタンク。タンクか。今でも戦闘でサポートしてもらう場面が多いし、素質は十分にあるだろうな。えへへ、私の新たな魅力を見せてあげる。だから取りに行くの手伝ってもらっていい？ああ、もちろん構わないよ。わーい、ありがとう、嬉しい。それじゃあ行く時になったら声をかけてね。あ、Lieferstein。Perfekt, wenn alle schön auf einer Linie sind. Ah, Oni-chan! Na, das stimmt mindestens. Jo, wie ist denn da? Also, ne, Argo-san から Mastery-Skill の話を聞いて取りに行きたいなって思ってるんだけど。なあ、それで俺に協力してもらえって言われたのか。うん、それでね、アタッカーのスキルが欲しいなって。アタッカーか。あ、すぐならうまく使いこなせそうだな。やったー、ありがとう。剣道にも言えるけど、常に高みを目指さないとね。目標を高く持つことは俺も見習わないとな。スキルを習得できるように頑張ろう。うん、私はいつでも準備 OK だから、お兄ちゃんも準備ができたら声をかけてね。ああ、了解だ。Schon noch mal hier? Denke nicht. Ah, kann man schon. Das ist wirklich keine mehr oben. Ganz zu geil, ich bin wieder neu respawnen muss. Das ist so bescheuert. Ja, da sehe ich zwei. Ah, ちょうど君を探していたところだったの。マスタリースキルを取りたいんだけど、協力してくれる？ああ、アスナもアルゴから話を聞いたのか？うん、それでね、君に手伝ってもらえって言われたから。もちろん構わないよ。それで何のスキルを取るかは決めてるのか？ヒーラースキル。
Standard-Asna. Hora, ALO dewa watashi Berserk Healer nante fuhoi no namae wo tsukerare chatteru desho. Dakara, chanto healer toshite furumaeru you ni skill wo toritai nda. So iu koto datta no ka. Yoshi, sore ja issho ni tori ni iko. Arigato. Watashi wa itsu demo daijoubu dakara, junbi ga dekitara koe wo kakete ne. もちろんだよ。嬉しいな。 Einen guten Heiler kann ich immer gut gebrauchen. So, Silica. Jo, Silica. Ah. ちょうど探していたんです。 Ah, sie hat einfach ausplaudert. Hätte einfach können gerade schon hören, aber schau mal. アルゴさんから特別なスキルの話を聞きまして。 ああ、マスタリースキルの話だな。はい。すごく高難度な上にまだ情報を広めたくないとのことで。俺も情報集めに協力するって言ってあるし、シリカがスキルを取りたいなら手伝うよ。本当ですか？ありがとうございます。私、話を聞いた時 バファースキルで皆さんをサポートしたいと思って。ええ、バファーか。そうなれば今以上にシリカに助けられることが多くなりそうだ。習得目指して頑張りますね。準備ができたら声をかけてください。ヤッホー。 Yo, Filia. Yahoo. Chodo Hanashi ga shitai tte omotte tan da. Nanka ore ni you demo? Argo kara mastery skill no hanashi o kiite ne. Watashi mo skill o shūtoku shitai na tte. Ah, sono koto ka. Filia wa nan no skill ga hoshii nda? Ne, watashi wa attacker no skill. Attacker? Torehan ni itta toki, tochuu de tsuyoi monster ni sougu shitari shitemo 対処できるようにね。なるほどな。確かにそういうことなら必要かも。でしょ？それで手伝ってほしいんだけど、お願いしちゃっても平気かな？ああ、協力するよ。ありがとう。それじゃあ準備ができたら声をかけてくれる？私も。わかった。声をかけるよ。
ちょうどあんたを探してたところだったのよ。よう、リズ、俺に何か用事か？実はね、特別なスキルの話をアルゴから聞いたの。それで取りに行くのを手伝ってほしいのよ。ああ、マスタリースキルのことか。もちろんオーケーだ。ありがとう、助かるわ。私タンクのスキルを取りたいのよね。タンクか、ちょっと意外な感じもするな。アタッカーが向いてる気がしてたから。そう？でもタンクもいいかなって。盾もこだわってみるとなかなか奥深いしね。さすが武具店の主だな。それじゃあ習得できるようにサポートさせてもらうよ。ええ、よろしくね。私はいつでも大丈夫だから、都合のつく時に声をかけて。なあ、了解だ。頼みたいことがあったんだ。よう、ユウキ。なんだ、頼みたいことって？アルゴからマスタリースキルの話を聞いたんだけど、習得するのってすっごい難しいんでしょ？ああ、それで俺に手伝ってもらえってアルゴに言われたんだよな。うん、お願いしちゃっても平気？もちろんだよ。攻略の情報をアルゴに知らせる約束もしてるしな。それでユウキは何のスキルを狙ってるんだ？僕はね、バッファーのスキルが欲しいんだ。勇気がバッファー？アタッカーじゃなくて？戦闘って奥が深いから、いろいろなことを試してみないといけないと思うんだよね。勇気はいつも前向きで向上心があるな。わかった、バッファースキルを取りに行こうぜ。ありがとう。じゃあ都合がいい時に声をかけてくれる？ああ、了解だ。行くぞ。
したの？どうしたの？リズベット武具店へようこそ。強化するのね。ありがとね。これで決める。
グッジョブ。
い。またのご来店。あれは。おい、プレミア。あれ、聞こえなかったか。いや、プレミア。こんにちは。そういえば。プレミアとは私の名前でした。ああ、呼ばれ慣れてないから反応しなかったのか。何しているんだ？散歩か？特に何も。ただ歩いていました。なんだ、やっぱり散歩じゃないか。ただ歩くことをそういうのですか？いや、目的を持った散歩もあるけどさ。そこのお二人さん。ん？こんにちは。よ、リズニー、シリカにリーファ。プレミアとデートの途中だった？もしかして邪魔しちゃったかしら。あのな、ちょうど今見かけたから声をかけたところだったんだ。特に当てもなくブラブラしていたらしい。ねえ、プレミアちゃんの噂って聞いた？噂？プレイヤーたちの間で無駄なクエストを受けさせる使えない NPC だって言われているらしいの。ほら、この子のクエストってフィールドに出向いて護衛をした挙句にたったの1コロでしょ。まあ俺も割に合わないなとは思ったよ。そんな話が出回ってプレミアを連れ出す人はごくわずか。隠し要素でもあるんじゃないかと考えている人ぐらいしかクエストをやっていないんだって。ですけど、そんな人たちですら徐々に減り始めているらしくて、プレミアちゃん誰にもクエストを受けてもらえないまま街の中を歩き回っているんです。クエストを受けてもらえないクエスト NPC。 じゃあ俺と会うまでも一人で街を歩き回っていたのか。そうだ、これからみんなでクエストをやってあげない？
あ、それいいですね。どうですか？ああ、俺は構わないよ。ほんと、みんなプレミアのことを放っておけないんだから。ま、そういう私もなんだけどね。というわけで、君の行きたい場所に案内するよ。わかりました。てーい、シリカ、そっちはお願いね。任せてください。やー、こっちもこれで終わりよ。よし、全部片付けたかな。プレミア、怪我はないか？大丈夫です。これをほら、お礼よ。ああ、ありがとうな。よし、それじゃあ町に戻ろうか。みんな、お疲れ様。うん、お疲れ。プレミアちゃん、いつでも手伝ってあげるからね。そうそう、遠慮なく頼って。ありがとうございます。あ、お礼されたわね、プレミアちゃん。ほう、どういたしまして、プレミア。リーファ、こんなところで寝るなよ。お前の寝つきの良さは全国大会レベルなんだから。そんな大会ないよ。そろそろいい時間ね。この辺りでお開きにするですね。私も向こうじゃ制服のままですし、着替えないと。この呼び出しは。ん？ああ、みんなも知ってる人から連絡が来たんだ。知ってる人？外部スピーカーモードにするから待ってくれ。プリビエイト。やあ、セブン。うまくつながったわね。音質も問題なさそう。セブン？あら、その声はリズちゃん？他にシリカとリーファも一緒だよ。やっほー、みんな元気？うん、元気だよ。プリビエート、セブンちゃん。いい発音よ。ところで、この音声チャットは何なの？こんな機能このゲームについてたっけ？いや、これはセブンが開発した外との通信が可能になるアプリだよ。開発初期段階だから制約は多いんだけどね。緊急時なんかにVR の中と外とで連絡が取れるようにって開発しているの。 SAO の時は現実とのやり取りなんてできなかったからな。そんな機能があの時使えていたら、事態はいろいろ変わっていたでしょうね。うん、 VR をより安全に楽しめるように頑張って開発を進めていかないとね。あ、そうだ、キナやユイちゃんたちをこのゲームに招待してくれてありがとう、セブンちゃん。まさかあんな早くユイたちを呼び出すプログラムを仕上げてくれるとは思わなかったよ。開発サイドにいるからこそできることだけどね。 ALO で歌姫として人気を集めたあんたが、まさかこのゲームの開発に関わっているとは思わなかったわ。関わっているって言っても名前を貸しただけって感じで、実際にはこれといって何もさせてもらえてないのよ。まあでも、そのおかげで高倍率のベータテストにみんなを招待できたわけだけど。私たちのアバターを引き継ぎしてくれたのもセブンちゃんなんだよね。すごいな、セブンちゃん。何をどうやったのか全然わからないけど。もっと褒めてもいいのよ。でも本人は研究が忙しくてゲームに参加できないなんて皮肉よね。そうなのよ、急な仕事が入っちゃったせいでね。結構引っ張りそうな仕事だけど、早く片付けてみんなと思いっきり遊んでやるわ。
遅くても正式サービスまでには片付けてグラウンドクエスト開始に間に合わせないと。グラウンドクエスト？正式サービスに合わせて用意される大型イベントクエストってやつね。今回の舞台アイングラウンドに合わせたストーリーが展開されるのよ。あ、これオフレコ情報だったかも。あんたね、うかつすぎでしょ。まあしばらくすれば公開される話だし、みんなのこと信頼してるから平気よ。でも他の人たちには漏らさないでね。なあ、了解。グラウンドクエストか、楽しみだな。それでゲームの方はどうかしら。みんなのことだから攻略最前線で暴れているんじゃない？最前線を突っ走っているわけじゃないけど、たっぷりと楽しんでいるよ。ゲームに馴染んできたせいで日に日にログアウトする時間が遅くなってるのよね。私がアイングラウンドに降り立つ日までみんなしっかり鍛えておきなさいよ。このゲームってクローズドベータテストなのに、珍しく本サービスへのデータ引き継ぎができるんだよな。ユーザーデータ管理のテストの一環なんですって。おかげでテスターの応募がむちゃくちゃな数だったそうよ。キャラを育てれば育てただけ正式サービスの時に有利になるわけだもんな。張り切りすぎてクエストとかやり尽くさないでよ。私もみんなと遊びたいんだから。注意しないと本当にコンプリートしちゃう人がいるからな。注意するよ。クエストといえば気になることが、あ、いや、でも言っていいのか。お？ちょっと何よ、言いかけてやめるのはずるい。プレミアちゃんのこと？セブンになら言ったって問題ないでしょ。そうだよな、ちゃんと話すよ。実は訳ありの NPC がいてさ、その NPC 本来あるべきキャラの設定が何もされていないんだ。 NPC の設定がされていない？どういうこと？ゆいちゃんが言うには NPC は通常性格や役割が設定されているらしいんだけど。それが全てデータのない初期状態ってことだったよね。ああ、設定が全部ヌルで名前すらないんだよ。それって本当に未設定ってことじゃない？なんでそんな NPC が稼働しちゃっているのかしら。考えられるとすればスタッフのミスとか？なくもないだろうけど、どうかしらね。なんでですか？うっかりミスというのはよくありそうな話ですけど。このゲームは SAO と同じカーディナルという機関プログラムで動いているの。カーディナルは人の手を必要としないよう設計されていて、エラーがあったとしても自己修復が行われるのよ。エラーを勝手に直しちゃうってことですか？そのはずなんだけど、実際にその NPC は設定のないまま動いちゃってるわけよね。となるとカーディナルがエラーとして認識していないってことか？どうなんだろう。何にせよ正常な NPC でないのは確かだし、運営が知ったら即刻削除されちゃうわよ。え？ちょっと待ってよ。削除、やっぱりそうなるよな。問題が起きてからじゃ遅いからね。どうする？私から運営に連絡しておいてもいいけど。そんな。それはあまりにもかわいそうだ。だからもうちょっと様子を見させてほしい。そんな感じ？え？しょうがないわね。優しいみんなに免じてこのことは他言しないでおいてあげる。はあ、ありがとうセブンちゃん。セブンだって優しいじゃないか。ちょっと知らなかったの？私は女神のような心の持ち主よ。とはいえ異常なキャラが動いてしまっているのは事実だし、おかしなことが起きないように注意してね。さてと、もっと話をしていたいけどそろそろ仕事に行かないと。今からお仕事なの？
だって。こっちはアメリカだもの。これから一日が始まるのよ。そっか、時差があるんだった。またいつでも連絡くれよな。ゲームで待ってるわよ。仕事頑張ってね。セブンちゃん、またね。バイバイ。うん、それじゃあね。ダスピターニャ。セブンちゃん、忙しそうですね。急なお仕事って何なんだろう。やっぱこのゲームと関係しているのかな。そういえば飛び込んできた仕事が何なのか聞いてなかったな。もしかしたら私たちに協力できることがあるかもしれないし、今度聞いてみましょうか。そうですね。それにしてもプレミアちゃんが削除されるって聞いた時ドキッとしちゃった。運営側としては当然の話だよ。不具合である可能性が高いんだからな。このままおかしなことが起きないといいんだけど。なぜプレミアに設定がないのかが分かれば何か手を打つことができるかもしれないんだけどな。今は私たちで守ってあげましょう。そうね、やれることといったらそれくらいだものね。またのご来店。いらっしゃい。また来てくれよ。アスナ、お待たせ。悪いな、付き合ってもらっちゃって。大丈夫だよ。期間限定クエストをどうしてもやりたいっていう君のためだもん。その代わり私がやりたいクエストがあったら手伝ってもらうね。必ず付き合うよ、任せてくれ。さてと、クエスト期間終了まであと1時間くらいか。ああ、ん、どうした。あのね、お客さんが来ているんだけど。お客さん？こんにちは。よう、プレミアか。ここにいたら訪ねてきたの。何も言わないんだけど、君のことを探していたんだと思う。俺を？うひょっとするとプレミアちゃん、自分のクエストをやってもらいたいのかも。けどそっちを手伝ったら君が行きたかった期間限定クエストは完全に間に合わなくなっちゃうよね。うん、期間限定クエストの報酬って
ベータテスターだけがもらえるレアな装備アイテムなんだよな。アスナ、急な話で悪いんだけど。わかってるよ。期間限定クエストじゃなくてプレミアのクエストをやりたいでしょ。まあそうかな。ねえ、聞いていい？なんでプレミアちゃんのクエストを選んだの？それはせっかくこうして訪ねてきてくれたわけだし。君ってやっぱり変わってるね。そんなところが私は好きなんだけど。アスナ。もちろんオッケーだよ。一緒にクエストを手伝ってあげよう。プレミアちゃん、お待たせ。今日は私たち3人でお出かけしましょう。はい、わかりました。それじゃあよろしくね。ありがとう、アスナ。私だってプレミアちゃんを放っておきたくないもの。さあ行きましょうか。じゃあ君の行きたい場所へ案内するよ。はい、お願いします。ねえ、プレミアちゃんって今まで何回くらいこのクエストをやったんだろうね。プレミアの話題性とベータテスターの参加人数から考えて、だいたい100回くらいじゃないか。いや、 100！ それってかなりの回数だよね。正式サービスになったら桁が3つくらい変わるぞ。大変だね、あんなに体が細いのに。まあ実際 VR では肉体疲労はないんだけど、そもそも NPC に疲労のステータスがあるのかも謎だし。プレイヤーの場合精神的な疲れはあるよね。あとお腹空いたりとか。プレミアちゃんってお腹空くのかな。腹が空くか。何？こっちをじーっと見て。いや、そういえば何も食べずに来たから俺の腹が空いちゃったなって。それにアスナと出かけるとつい弁当を期待しちゃうし。何よそれ、私のせいでお腹が空いたみたいじゃないと言いつつも、ちゃんとお弁当を持ってきていたりして。おお、ナイスアスナ。それじゃクエストを終わらせる前にお弁当の時間にしよっかね。えプレミアちゃん。はい。お弁当を食べようと思うんだけど、どうかな。お腹空いてる？お腹ですか？空いています。それもかなり。本当に空腹のステータスはあるのか。よくわかりませんが、美味しいものを食べたいという欲望だけは理解しています。そうか。まあ主張があるのはいいことだよ。でも考えてみれば、プレミアが自分で金を払って食事ができるとも思えないしな。確かに。ならみんなでお弁当を食べよう。どこかの誰かさんが大食いだからいっぱいあるんだ。俺しかいないよな、この状況だと。みんなとは私も入っているのでしょうか。うん、もちろん。一緒に食べようね。それではいただきます。うん、うまい。本当？このゲームに来てから料理スキルを上げ直し中だから、スタンダードなサンドイッチしかないけど。いやいや、ここがバカ。もう食べながら喋らないの。でも気に入ってもらえてよかった。プレミアちゃんはどう？お口に合うかな。おいしいです。あ、ほら真似しちゃったじゃない。俺？プレミアちゃん、お口に物が入っているときは喋っちゃダメよ。特に女の子なんだから。おいしいです。よかった。どんどん食べていいからね。はい、
どんどん食べます。私の欲望が満たされていきます。よ、喜んでくれてるみたいだからよかったのかしら。プレミアにとっては初めての食事だったのかもな。それにしてもご飯はうまいし、空はスカッと晴れてて最高だな。今度ユイちゃんを連れてピクニックしようか。いいな、賛成だよ。ユイは俺に似てピクニックが大好きだからな。ピクニック？あ、もしかしてピクニック知らない？こうやって天気のいい日に外に出て草原なんかでお弁当を食べたりするんだよ。それがピクニック？今度みんなでちゃんとしたピクニックをしようよ。もちろんプレミアちゃんも一緒にね。はい、私も一緒です。ごちそうさま。私も食事を終了しました。とてもふわふわでした。お腹もふわふわになりました。お粗末さまでした。なあ二人とも、ついでだからちょっと寄り道でもしていかないか？寄り道？プレミアもたまにはいつもと違う道を歩いてみたいかなって思ってさ。他の人と出かけるときはそんなことはしなかったか？はい、皆さんは真っ先に目的地を目指していましたので。だったらこれがプレミアにとって初体験ってことになるな。寄り道っていうのはいろんな発見があって面白いんだぜ。絶好の昼寝の場所を見つけたり、思いがけないレアアイテムを見つけたりするからでしょ。そうそう。で、何か毒を含んでないか？わかりました、寄り道しましょう。よし、決まり。あちこち見て回ろう。あー、綺麗な景色。ほらプレミアちゃん、あそこ見てみて。太陽の光が水面に反射して光っています。それは綺麗って言うんだよ。なるほど、太陽の光が水面に反射して光っています。気に入ってくれたみたいだね。あ、こっちに来て。綺麗なお花がたくさん咲いてるよ。二人とも楽しそうだな。よかった。なあ、もうちょっと進んでみようか。オッケー、行こう、プレミアちゃん。どうしたの？何か面白いものでもあった？ああ、洞窟の入り口を見ているのか。へえ、あんなところに洞窟があったんだ。でもここはそんなに見どころのない洞窟でな。アイテムはすでに取り尽くされてる。もう探索済みなんだね。さすがというか、なんというか。しかしここに目をつけるとはなかなか悪くないぞ、プレミア。まったく、なんで嬉しそうかな。変なとこにないといいんだけど。変って失礼なこと言うなよ。これはプレミアの社会科見学なんだから。はいはい。よし、それじゃああの洞窟を探索だ。二人とも、ここを滑るから気をつけてな。わかります。プレミアちゃん、大丈夫？もろにケツじゃなくて尻から落ちたな。ほら、捕まって。足が滑りました。気をつけて歩かないと。洞窟ってこうして湿ったところも多いから。気をつけます。ほら、こっちの方は平らで湿ってないよ。
なるほど、こっちなら安全です。でも本当、この洞窟って何にもない。なんで転んだの？そのあたりは転ぶ要素ゼロだろ。足を滑らせる罠があったようです。まあそういうことにしておこう。もと言ってもそこを曲がったら行き止まりで、光だけっていう食材アイテムがあるだけだけど。じゃあこの洞窟の探索はここでゴールだね。ってあれ、まだ先に続いているみたいだけど。あ、そんなはず。本当だ、道ができてる。場所を間違えてるとかじゃなくて？いや、間違えてないよ。さっきの滑る足場だってしっかり覚えてる。なんでマップが変わっているんだ？ねえ見て、壁がスライドしてこの通路が見えるようになったみたい。何かしらの条件が満たされて隠し通路が開いたとか、そういうこと？何かの条件って、もしかしてプレミアがこけた時に何かスイッチを押したとか？もうあんまりいじめないの。いや割と本気だったんだけど、それは考えすぎだったか。先に進めばわかるかもしれない。行ってみよう。どうやらここで行き止まりだな。あそこ見て、石祀られているように見えるな。なんだろう、イベントが起きそうな雰囲気だけど。どうした？見て、石が光ってる。これはプレミアちゃんに反応しているの？わからない、石を渡してみよう。光が強くなった。綺麗です。やっぱりプレミアちゃんに反応してる。ねえ、これってやっぱり。ああ、これが本当のプレミアのクエストなんだ。こんな何もない洞窟にプレミアちゃんのクエストがあったなんて。目的なく歩き回ってこの洞窟にヒントなく入るなんて誰もたどり着けたもんじゃないぞ。そうだね、君の優しさがあったから見つけられたんだよ。そんなことないよ、アスナもプレミアのクエストをやることにオッケーしてくれたからさ。うん、君のおかげだよ。いや、アスナさ。アスナ。すみません、お忙しいですか？ごめん、何かな。これ私が預かっていいのでしょうか？なあ、多分君にゆかりのあるものだから持ってていいと思うよ。わかりました、持ってます。やっぱりクエストのキーアイテムっぽいね。ねえ、
このクエストって今の石を取って終わりじゃないよね。そうだな。これで終わりじゃなく、むしろこれから始まるんだ。プレミアの本当のクエスト？ああ、状況からして間違いないだろうな。洞窟の隠し部屋と光る石ね。今までのイチコロをもらうものとは全然違う内容ですね。この情報って他では聞いたことないわよね。でもそうなると今までのクエストって何だったんだろう。それはユイが調べてくれたよ。はい、今までプレミアさんに発生していたクエストはダミークエストです。ダミークエスト？クエストが発生する NPC はクエストデータに参照するための番号を所持しています。ですがプレミアさんは設定が全て初期状態、ヌルで埋められていました。ヌルは数値として置き換えられるとゼロとして扱われます。そのためずっとゼロ番のクエストを呼び続けていたんです。そのゼロ番のクエストっていうのが1コロをもらうというクエストだったんだよ。あのクエストの内容から制作者が仮で作成したクエストだろうと推測されます。ゲームを作るときって細部を詰める前にひとまず仮データを入れておくことがよくあるんだよ。それでダミークエストですか。なるほど。ですがプレミアさんが本来のクエストポイントに行ったことで参照番号が上書きされたんです。簡単に言うと脱線していたクエストが本筋に戻ったということですね。すっごい偶然だよね。何のヒントもないのに本来のクエストの場所を見つけるなんて。腹ペコの人がお弁当を食べたいって言い出したことでクエスト発見につながったっていうのがあれだけど。まあ結果オーライ。それでプレミアちゃんの本当のクエストってどんなものなの？それはまだどんなものかよく分かっていなくて。あくまで正常に動いたのはクエストだけで、プレミアは今まで通りだからさ。今のところ手がかりは光る石だけなの。そうなると次のクエストを探し出すのが大変そうだね。問題ねえって。ヒントがやたら出まくるゲームより楽しめるじゃねえか。光る石か。まずはそれに関連してそうな言い伝えなんかを調べてみるのが鉄板だな。よし、その本当のクエってのをクリアしてあげようぜ。賛成。もしかしたらプレミアちゃんがどこの誰なのかわかるかもしれないよね。キャラ的に酒場の看板娘って線はなさそうね。意外と優秀な女性衛兵長とか。このアイングラウンドのお姫様だったり。こうやって予想を立てながら話を進めていくのって楽しいわよね。進めよ、プレミアちゃんのクエストを。ああ、こう。
お兄ちゃん。あっ、なんだリーバーか。なんだじゃない。一体どうしたんだよ。今日の食事当番サボったでしょう。食事当番？あ、すっかり忘れてた。今回はたまたま部活がなかったから私が作ったけど。なあ。お兄ちゃん、真面目に聞いてる？その、なんというか、周りの視線が。周り？え？なんだかすごく見られているような。まあこれだけ大きな声で現実世界の話をしたら注意は引くよな。それにさっきから俺のことをずっとリアルの呼び方しているし。ああ、やっちゃった。鬼、現実と同じ見た目だからつい。リーファは現実の姿とは全然違うからな。それどころか私が SAO に来た時には全然自分の妹だって信じてくれなかったよね。そりゃそうだって。何より自分の妹が SAO に来るなんて考えられなかったからな。あのゲームにわざわざ飛び込んでくるなんて無謀すぎだよ。それは本当ごめんなさい。でも今もあの時の行動は後悔していないんだ。迎えに行きたい一心だったんだから。俺のためだもんな。けど無事に SAO から戻った後もこうして一緒にゲームをして遊ぶなんて思わなかったよ。どうして？リーファってゲームを全然やらなかったろ。嫌いなんだとばっかり思ってたからさ。それは前はゲームのことをよく知らなかったから。まさ、でもきっとフルダイブのゲームじゃなければここまでみんなについていけてなかったと思うな。剣道をやっていたからこそすんなりゲームに馴染むことができたってところはあるよな。そうそう、コントローラーを握るタイプのゲームだとキャラを動かすときに自分の体も動いちゃうし。それでもみんなと遊ぶためなら頑張って練習するけどね。やっぱりリーファー頑張り屋だな。頑張り屋？努力家でひたむきで自慢の妹だよ。剣道だって小さい頃からずっと続けてるし、リーファのそうした部分は俺も見習っていかないとな。突然褒めないでよ。恥ずかしいってば。ん？どうした？うまいこと言って食事当番のことごまかそうとしてない？してないって。本当かな。ま、今回は許してあげるけど次やったら何してもらおうかな。怖いぞリーファ。大丈夫だよ、リアルの方でとっても美味しいケーキをご馳走になるくらいだから。それお高いやつだよな。当然。もう当番を忘れないようにします。うんうん、それが一番。しっかりした妹だな本当に。時間ある？あるけど、どうしたんだ？実はちょっと興味のあるクエストがあるんだけど。クエスト？もちろん OK だ。せっかくだしみんなも誘ってやろうか。それはダメなの？あ、ダメって？あの、このクエストは2人パーティー限定で。なら仕方ないか。それでどんなクエストなんだ？昨
基本的には素材を集めて特別なアイテムを作ってもらうクエスト。お互いの名前が刻まれたアクセサリーが手に入るんだって。へえ、名前入りのアクセサリーか。割と性能がいいのか？性能は全然弱いよ。あ、じゃあなんでそれが欲しいんだ？もう、大事なのは性能じゃなくて名前が刻まれるってところ。名前が刻まれるところ？でもそれって装備品というより恋人同士のアイテムっぽい。そっか、だから二人パーティー限定なんだな。うん、分かった。アスナ、一緒にクエストをやろうぜ。その俺たち恋人同士だからさ、この新しいゲームでも二人で思い出を作っていこう。うん、それじゃあ早速素材集めに行こっか。ああ、素材集めにしては結構大変だな。まさかこんなにモンスターが多く出現する場所だとは思わなかったよ。連戦に次ぐ連戦だったもんな。でもおかげで必要な分の素材は集め終わったみたい。それにしてもいつもより動きが良くなかった？そうか。何か理由があるの？うん、言いづらいこと？改めて言うのは恥ずかしいんだけど。え、なんだろう、気になる。本当に今更のことだから期待するなよ。うん、何かな。やっぱりアスナとの戦闘はそのやりやすいんだ。スイッチのタイミングとかさ、アイコンタクトすら必要ないくらいだよ。え、そんなこと？ほら、やっぱり改めて言うことじゃないだろ。ただこのアイングラウンドでもやっぱりそうなんだなって感じたんだよ。そっか、そう言ってくれて嬉しいな。確かに私も君と一緒だと連携取りやすいし、緩急のテンポとか同時攻撃のタイミングとかね。長いこと一緒に戦ってきたもんな。そうだよね。あ、もちろんお揃いのアイテムを早く手に入れたいっていう気持ちもあったからなんだけどな。もうそれは言わなくても分かってるからいいの。あ、そっか、それは失礼しました。さあ、それじゃあ素材を持ち帰ってアイテムを作ってもらおうぜ。あ、うん、手つないで帰ろっか。あ、お待たせ、アクセサリーが完成したよ。これってレザーマスコットってやつだよな。期待していた以上によくできているじゃないか。はい、こっちは君の分、それでこっちが私の分。ちゃんと名前が刻まれているな。うん、かわいいね。アスナが嬉しそうでよかったよ。早速このアイングラウンドでも二人の思い出が作れたんだもの。大切にしてね。性能はそんなに良くないけど。もちろん大事にするよ。うん、こうして私たちが一緒に過ごしているのってすごく不思議だよね。思い返せばいろいろあったよな。なんせ出会ったのがデスゲームの渦中だったし。必ずしも常に一緒だったわけじゃないけど、大切な時間は二人で迎えた気がする。アスナが攻略の鬼と呼ばれていた期間は除いてね。もうやめてよ、その呼び名恥ずかしいんだから。それにそっちこそ孤独なソロプレイヤーだったじゃない。まあその方が効率がいいこともあったわけで。でもアスナは実力があったからこそそう呼ばれてたわけだろ。
大勢の人たちに慕われていたんだし、誇りに思うべきだよ。あの時は何よりも攻略を進めるべきだって思っていたから、今みたいに広い視野で物事を見られてはいなかったと思う。その割にはホラー系のエリアをサボっていたよな。それはそれ。その後からしばらくして私は少しずつ変わっていったよ。君と出会っていろいろなことを学んだから。大したことは教えたつもりないけど、昼寝の楽しさくらいじゃないか。以前の私はそういう当たり前のことが目に入っていなかったから、だから君が教えてくれた何気ないことの数々がとても大きなものだと学んだの。どれも私にとって大切な思い出。まあ君と出会った後に大変なこともいっぱいあったけどね。それは否定しない。俺も望んでそうなったわけじゃないけどな。けどやっぱりそばにはいつも君がいてくれた。君が一緒にいてくれることこそが私にとっての力なんだよ。俺だってアスナがいつでも隣にいてくれたから今というものがあるんだ。現実、 SAO、 ALO、 そしてここオリジンでも。ねえ、手つなごっか。あ暖かい。君を肌で感じているみたい。あ、どうしたの？いや、なんか今のアスナの言い方がちょっとエロかったなって。そんな意味じゃない。もう冗談です、副団長殿。もう、たとえどこであろうとも私たちならずっと一緒に歩いていけるよね。なあ、当然だよ。冒険も楽しいことも一緒にいっぱい挑戦していこうね。あ、あそこにいるのリーファたちだな。なるほど、 SAO の第一層はそんな風になってたんだ。私たちは見ることができなかったものね。今回の舞台は浮遊城ではないので、フィールドの端という概念もないんです。その気になればどこまでも歩いていけるね。やあ、みんな揃って散歩か。やっほー。散歩っていうか、ゆいちゃんに SAO の話を聞いていたんだ。オリジンと SAO のフィールドの違いを説明していました。 SAO にはなかったはずの風景がここでは広がっているのよね。この始まりの街も SAO では一層の外周に沿う形で配置されていたんだ。街の端まで行くとその先は断崖絶壁だったんだぜ。宙に浮いていたんだものね。高所恐怖症の人はたまらなかったんじゃない？そりゃ外周部から下を覗けば怖いだろうけど、フィールドに出れば宙にいるなんて実感できない光景が広がっているからな。でもこうして SAO と違う場所をいくつも見ると少しホッとすることもあるよね。それはわかる。ここはデスゲームじゃないって安心する。まさにそれが狙いだったらしいな。どういうこと？このゲームって
SAO のデータを移植して使っているだろ。理由は開発期間の短縮らしいけど、でも本当のところは世間の注目を集めるのが目的だろうってどこのメディアも言っているんだ。注目か。お客さんを集めたかったってことだよね。とはいえ、まんま SAO を作っちゃうと批判が殺到するし、世間への配慮にも欠けている。だから大地を舞台にしたんだ。それだけで批判がなくなるとは思えないけど、注目を集めるという点では大成功でしょうね。舞台が富裕城じゃなくてもみんなの注目の的なんだね。ところがどっこい、実のところ SAO のアインクラッドも、もともとは大地だったものが空に浮かび上がったという伝説がある。え、そうなの？と言ってもあくまでそういう世界設定があるってことなんだけど。へえ、それは初耳。どんな設定だったの？大昔、聖大樹と呼ばれる2本の巨木があって、それぞれに2人の巫女が仕えていたとされているんだ。聖大樹のおかげで世界は平穏を保っていたけど、ある時エルフ族同士による争い事が起きてしまう。そこで2人の巫女は事態を収めるために聖大樹に祈りを捧げて大地を空へと切り離したんだ。簡単に説明しちゃったけど、これが大地切断と言われる富裕城アインクラッド誕生までの設定だよ。大地切断、ゲームの中の話なのに深い設定が考えられているんだね。うんうん、本当に起きた話みたいに聞いちゃってた。このゲームのタイトルってソードアートオリジンって言うだろ。オリジン、発端や起源って意味よね。本当はフルダイブ技術の発端という意味らしいけど、今の話を聞いた後ならマップが大地に広がっているのはアインクラッドの起源とも読み取れるわけね。でもまあ、あくまで大地切断は SAO の話だから、このゲームにはこのゲームの設定があるんじゃないかな。前にセブンが言っていたけど、正式サービス時にはグラウンドクエストっていうコンテンツが始まるらしい。それはこのゲームの舞台にちなんだ話みたいだから、どんな世界観が設定されているのか。あ、ちなみにグランドクエストのことは俺ら以外にはオフレコで、セブンに怒られるから。世界設定、いいねいいね、僕結構そういう話好きなんだ。きっと壮大なんだろうね。グラウンドクエストなんていう名前なくらいだし。グラウンドクエストが待ち遠しいですね。ああ、公開されたらみんなで攻略しよう。アインクラッドの起源か。あのメッセージになぜアインクラッドの名前が出てきたんだろう。そして C という送信者、メッセージに込められた真意がわからないことにはみんなに話すのはためらわれるな。Fuck, ist das teuer! 999 Bier!
なあ。やあ、ゆい。あ、パパ。何をしていたんだ？町を探索していました。広い町なのでまだ全然回りきれていませんが、美味しそうなレストランや品揃えのいい店など見つけられたら皆さんにもお知らせしますね。それは助かるよ。ゆいはいい子だな。じゃあこれから一緒に町を歩こうか。いいんですか？もちろん、俺もユイといたいしさ。わー、嬉しいです。それじゃあ一緒に歩きましょう。無事お部屋に到着です。気がついたら結構な時間歩いていたな。ユイといたから時間が経つのも早く感じたのかもな。私もです。楽しい時間というのはあっという間ですね。だな。ユイの嬉しそうな顔を見るとこっちまで癒されるよ。私は MHCP メンタルヘルスカウンセリングプログラムですから、心を癒すというのは私のお仕事みたいなものです。いろんな人を癒しているもんな。ですが私自身、パパやママと出会わなかったらどうなっていたか分かりません。 SAO という負の感情があふれる世界で、私はどうすることもできず次第に壊れてしまいました。本来ならば私が皆さんの心を癒さなくてはいけない立場だったのに。でもそれは仕方のないことだったんだよな。強制的にプレイヤーとの干渉を止められていたんだから。そんな状態で皆さんの心の状況を見続けるのはとても辛かったです。そんな時パパとママに出会って私は救われました。今でもその時にパパとママからもらった思いは鮮明に呼び出すことができます。ですからこれからは私が皆さんを癒す番なんです。ユイに癒され励みになる人はきっとたくさんいるよ。はい、ですので頑張ります。それでですね、実はこの後とっておきのものを用意しようと思うのですが、お時間は大丈夫ですか？とっておきのもの？まあ時間は大丈夫だけど。では早速準備に取り掛かりますね。待っていてください。ああ、うん。こうしてこれをこうで。何をしているんだろうな、ユイは。それからこうすれば。ああ、できました。お待たせしました。ようやく完成です。お、何を作っていたんだ？それはですね、トルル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 ル、ドラムロール。こういうのはどこで覚えてくるんだろう。じゃーん、肉じゃがです。肉じゃが？ユイが作ったんだよな？はい、ママからこっそり教わりました。へえ、すごいじゃないか。家庭の味なんですよね。なので肉じゃがを選んだんです。ママ直伝のお醤油味を再現したのがポイントなんですよ。さあ食べてみてください。よし、
それじゃあ早速いただくな。どうぞどうぞ。いただきます。どうでしょうか。うまいなこれ。お口に合ったみたいですね。よかったです。娘が作った肉じゃがを食べるなんて、これ以上の幸せはそうそうないぞ。癒されましたか。相当にな。ほらゆいも一緒に食べよう。はい、ではお言葉に甘えて。おいしいです。本当にありがとうなゆい。どういたしまして。でもこれで終わりではありませんよ。パパにもママにも、そして皆さんにも、もっともっと笑顔になってもらいたいです。よし、それじゃあユイに笑顔にしてもらった分、俺たちもユイをもっともっともっと笑顔にするからな。はい、みんなで楽しい時間を過ごしましょう。ちょっといい？ん？オフィリアか。お宝の情報をゲットしたんだけど、そのお宝があるダンジョンの敵がちょっと強くてさ、一緒に来て手伝ってほしいんだけど、いいかな？別に構わないよ。お宝ってのにも興味あるしな。なんせトレジャーハンターのフィリアが目をつけたものなんだからさ。うわー、すっごい期待されてる。プレッシャー感じちゃうな。トレジャーハンターって自称なだけで、特に専用スキルがあるわけでもないのに。でもフィリアは他のプレイヤーに比べて明らかに探索能力があると思うよ。それはコツって言えるのかわからないけど、どこに宝箱があるのか予想がつく時があって、なんていうか制作側の気持ちがわかるっていうか。俺も自分ならどこに宝箱を配置するかとか考えることはあるけど、フィリアはそれのすごい版ってことか。今までの経験から無意識にそんなことを思いながら目処をつけているんだと思う。無意識にか。言うのは簡単だけど、膨大な数のダンジョンに潜らないと得られない感覚だろうな。大したものだなフィリアは。恥ずかしいってば。だからお宝期待しているぞフィリア。あれ、いつの間にか乗せられてた。お宝なかなか見つからないな。別の階にあるんじゃないか。でもここがこのダンジョンの最上階だよ。ガセネタ掴んじゃったのかな。あれ、あそこの壁に何かあるよ。どうしたんだフィリア。ほらここスイッチがある。本当だ、よく見つけたな。トレジャーハンターの勘ってやつかな。さすがだな。きっとお宝につながるギミックだと思うぜ。念のために罠があるか調べてみるね。
ふんふん。どうだ？トラップ解除のスキルにも反応ないし、安全だと思うよ。よし、それじゃあ進もうぜ。うん、早速動かしてみるね。よいしょっと。あっ、床が。え？ひどい目にあった。さっきのスイッチ、下の階に落とす罠だったのか。フィリアは落ちずに済んだみたいだな。上の階に戻ってフィリアと合流しないと。え？大丈夫？わざわざ落とし穴に飛び込んできたのか？だって心配で。俺なら大丈夫だよ。それより上の階に戻る道を探さないと。ん？どうした？ちょっとあの時のこと思い出しちゃって。ほら、私が SAO のフォローエリアにいた時、あなたを落とし穴にはめて。ああ、あの時のことか。それを今も気に病んでいるのか？それはそうだよ。フォローのプーに騙されて、少し考えればおかしいってわかることをしちゃって。フィリアずっとあの場所に閉じ込められて追い詰められていたんじゃないか。そんな状況なら誤った選択を取ることもおかしくない。それにあの行動がフィリアの本意じゃないことぐらいすぐに分かったさ。今だって俺の後を追って落とし穴に飛び込んできたろ。なんか無我夢中で。つまり無意識に他人を助けようとしたんだ。それってフィリアは根っからのお人よしってことじゃないか。そうかな。フィリアはいいやつだよ。お人よしってことで言えば、どっかの誰かさんも根っからのお人よしだけどね。見ず知らずの私をフォローエリアから救い出してくれたんだから。その上、プーの計画からアインクラッドにいる全プレイヤーを守ったスーパーヒーロー。スーパーヒーロー？今度は俺を照れさせる気か？バレたか。それじゃトレジャーハントの再開と行こうぜ。まずはまた上の階まで行かないと。あれ、下の階にこんな場所あったっけ？言われてみれば確かに見覚えがないな。あそこに。お、宝箱だ。さっき探した時は全然見つからなかったのに。この部屋、どこにもつながっていない隠し部屋だよ。さっきのスイッチは罠じゃなくて、お宝を見つけるための仕掛けだったんだね。穴から落ちてくるのが正規ルートだったってことか。だからスキルを使っても罠の反応がなかったんだ。結果的にフィリアは正しかったわけだ。さすがだよ。この調子でオリジンでもどんどんお宝をゲットできそうだな。任せておいて。お宝をいっぱい手に入れてみせるんだから。でも一番のお宝はもう手に入っているんだ。一番？それはね、みんなのことだよ。一緒に過ごせる大切な仲間たちが私にとって一番の宝物。フィリア。だからこのゲームでもよろしくね。ああ、もちろんだ。こっちでもたくさん遊ぼうぜ。
何かいいクエストはあるかな。やっほー。ああ、ストレア、もしかしてクエストを探しに来たのか。うん、面白そうなのがあったらやろっかなと思って。俺もちょうど何かないかって見てたんだよ。本当？それじゃあ一緒に行けるクエストを探そうよ。あ、そうだな。これなんてどう？肉まっしぐらだってさ。なんだそのクエスト名は。討伐系のクエストみたいだね。ふんふん、報酬でお肉をたくさんもらえるらしいよ。そういうことか。どうする？お肉だよ。よし、このクエストをやろう。そうこなくっちゃね。それじゃあ行こうか。やっ、とりゃー。相変わらず強いな、ストレアは。うん、強ければみんなを守って安心させてあげられるし、癒してもあげられるでしょ。それが MHCP、 メンタルヘルスカウンセリングプログラムである私の願いでもあるからね。それにせっかくアバターに入っているんだし、ユイに負けないような魅力でも癒さないとね。そっか、ストレアは未使用だったプレイヤー ID に上書きする形でアインクラッドに構築されたんだよな。そうそう、このアバターを使って剣と魅力でみんなを癒すんだ。癒すね。あれ、なんだか納得してない感じ。そんなことないぞ。ユイとストレアには日頃から癒されているよ。ストレアの癒しは大体が無邪気に抱きつかれたりなんだよな。嬉しいな。それじゃあ早速また癒してあげようかな。いや、今はその必要はないって。全然疲れていないし、すっごく元気なんだ。ふーん、そっか。残念だけど、元気でいてくれるならそれで十分かな。それよりもさ、早いとこ討伐を終わらせて肉にありつこうぜ。そうだね、引き続きクエストを頑張るぞ。ふぅ、やったね。こんなにたくさんのお肉が手に入ったよ。頑張った甲斐があるな。また私が料理の腕を振るうチャンスだね。ストレアの料理か。 SAO で作ってもらった料理の記憶が今でも鮮明に残っているよ。そんなに印象的だった？斬新ですごく個性的な見た目だったからな。それでいて予想以上に美味しかったこともちゃんと覚えているよ。こっちでもまた作ってあげるからね。なあ、楽しみだな。完成したらユイにも食べさせてあげようっと。ユイもきっと喜ぶよ。二人とも仲良しだよな。これも全部みんなに守ってもらえたおかげだね。ストレアも俺たちの仲間なんだから、放っておくなんてできるわけない。あの時のことは決して忘れないよ。ユイと同様にストレアもアイテムオブジェクト化してアインクラッドから連れ出すことができた。みんなとまた会えるって分かった時は嬉しくて涙が止まらなかったもん。そうだな。とにかくストレアは俺たちと一緒にいるべき存在だってことさ。うん、こうしてまたみんなと一緒にいられる私は幸せ者だな。みんなも同じ気持ちだよ。それにユイのそばにストレアがいてくれれば安心だ。ユイのパパだもんね。お、ユイは大事な娘だ。私にとっても大事なお姉ちゃんだよ。だから、一応そうだけど。それじゃあパパ。やめてくれって。ストレアにそう呼ばれるのはやっぱり気恥ずかしいんだ。まだ慣れないの？でも名前で呼ぶ方が好きだし、まあいっか。じゃあこれからもよろしくね。
シノン。あら、何か用？いや、たまたま見かけたからさ。シノンはどこかに行くところか？ちょっとレベリングにでも行こうかなって思っていたところ。一緒に行く？二人の方が効率も良さそうだし。そうだな。よし、俺も付き合うよ。こっちはこんなもんかな。シノンの様子は、このうまい体運びだな。トッププレイヤーって言われても全くおかしくないぞ。あの、見られているとすっごく気になるんだけど。ああーごめん。何か変なところとかあった？いや、すごくいいと思うよ。それにしても随分と集中しているじゃないか。ストイックだな、シノンは。私以上にストイックな人間がそばにいるんだもの。もしかしたらその人のゲームバカが映っちゃったのかも。それ俺のことだろ。でも別に責めているわけじゃないの。むしろ感謝しているくらいなんだから。ねえ、初めて SAO で会った時のこと覚えてる？忘れるわけないよ。なんせ突然シノンが空から落ちてきたんだから。あの時の私は記憶が曖昧になっていて、しばらく状況が理解できなかったのよね。けどそんな私に親切にしてくれたでしょ。俺だけじゃない、みんなだってシノン心配して力になってくれていた。もちろんみんなにも感謝しているわ。でもあなたは私にあの世界での生き方を教えてくれた。生き方？剣の扱い方から様々なシステムのことまでいろいろと。そのおかげで私は SAO でも生き残ることができたんだと思う。あ、うん、思うじゃなくて絶対にそうだから感謝してるってこと。ゲームのことを何も知らない私に教えるのは相当大変だったでしょ？そうでもないさ。シノンはそんな未知の世界でも頑張って吸収しようとしていただろ？嫌だったのよ、何もできずにただそこにいることが。だとしても教えられる側の努力があったからこそ俺も最後まで諦めなかったんだと思うんだ。そう言ってもらえるとちょっと嬉しいかも。でもそれからは考えつかないくらいシノンは強くなったよな。強い？私が？さっきの戦いもそうだけど、そう真似のできない動きをしてたぜ。ねえ、じゃあ勝負してみましょうか。勝負？と言ってもデュエルをしようとかそういうことじゃないわよ。確かこの辺りに討伐クエストがあるはずだから、どっちが先にクエストを終わらせることができるかの勝負。負けた方が相手の言うことを何でも聞く。どう？ふーん、面白そうじゃないか。決まりね。それじゃクエストを受けに行きましょう。はあ、あんた手加減ないのね。手加減なんて逆に失礼だろ。ま、これからも精進したまえ、シノン君。くっ、ムカつく。冗談はさておき、シノンは本当にすごいって。お世辞なんていらないわよ。本心だよ。シノンの動きを見ていて思ったんだ。単純な武器の扱いだけじゃなく、立ち回りや敵との間合いだったり、いろいろな面でシノンの実力は並じゃないってわかるよ。言い方を変えると立派なゲーム廃人？ちょっと、それは褒め言葉としてどうなの？でもそれくらいゲームにかける努力が伝わってくるってことさ。まあいいわ、とにかく強くなっているのならそれでいいの。けど
やっぱあんたの強さは異常ね。ゲーム廃人の私でも真っ青だわ。褒めてないよな。どうかしらね。俺の場合シノンに比べればゲーム歴もダイブ歴も長いしな。それだけじゃないと私は思う。というと？ダイブ歴とかセンスだけの問題じゃない。死と隣り合わせの世界に生きた人の本当の強さっていうのかしら。本当の強さか。私が SAO で助けられた時、守るって言ってくれたわよね。ああ、もちろんその言葉は嬉しいし、どこかであんたに期待している自分もいるわ。だけどこのままなのはダメだと思うの。十分強いってそう言われてもか。私に必要なのはこの程度の強さじゃないの。早く本当の強さを手に入れないと。でももしシノンが限界を感じたら迷わず俺のところに来てほしい。シノンが辛い思いをしているなら俺が絶対に助ける。たとえそれをシノン自身が拒んだとしても。拒んでも守るって約束したからな。ありがとう。今は気持ちだけ受け取っておくわ。それじゃあ町に戻る前に、約束通り勝負に負けたから何でも言うことを聞いてあげる。ああ、そっか、何でもか。じゃあ前に買い物の途中でシリカが着ると似合いそうって言ってたゴスロリお姫様ドレスをシノンが着るっていうのは。え？あの服？ダメよ絶対。あれはシリカだから似合うんだから。何でも言うことを聞くんじゃなかったのか。だってあんなフリフリの服を私が本当に冗談だよ。冗談ってあんたね。じゃあ俺が勝った記念にカフェで一杯おごらせてくれ。シノンが俺におとなしくおごられるっていうのでどうだ。あんたはいつもそうやってずるい。ん？わかったわ、おごられてあげる。あ？ソードアートオリジン。かつてデスゲームと言われた SAO のデータを移植し、新たに作り出された VRMMORPG。 そこで出会った NPC のプレミアとティアはキャラの設定を持たないという特殊な状態で稼働していた。やがてその原因がゲームサーバー内で稼働する崩壊シミュレーションモジュールによるものだとわかる。彼女たちのクエストによってオリジンの世界にアインクラッドが創生され、世界は崩壊の危機を迎える。人に絶望し世界の崩壊を願うティアと、俺たち人との共存を望むプレミア。創生されたアインクラッドでのこの二つの思いの衝突は世界崩壊を防ぎ、ティアが俺たちの前から去る形で幕を閉じた。数週間後、アインクラッドで新ステージが開放されると、プレイヤーの間で仮面をつけた NPC の噂が広がる。その NPC がティアではないかと考えた俺たちは、彼女に再び会うためアインクラッドの攻略を進める。そしてまた新たなステージが開放されるとともに、仮面をつけた NPC の噂が流れてくる。
ちかねだよ。お待たせ。もうみんな揃ってるのか？あとはクラインさんとシノンさんがもうすぐ来るって。お二人でアインクラッドの新しいフィールドの情報を集めているみたいです。新フィールドに向かう道が見つかったんでしょ？今度はどんなところなんだろう。やっぱり気になっちゃいますよね。みんなテンション上がってるわね。ま、私もだけど。あ、ちょうど二人が来たみたいよ。おう、俺たちで最後みたいだな。お待たせ。いろいろ情報を集めてきたわよ。それじゃあ早速アインクラッドの新フィールドについて話していこうか。場所は前に私たちが攻略した闘技場フィールドよりも一つ下の層になるみたい。火山と城塞で構成されているところらしいわ。城塞か。貴重なお宝が眠っているかもしれないね。下の層ってことは迷宮湖を下っていくの？いや、何でも闘技場フィールドの崩れた場所から降りていける道があるって話だ。中途半端に作られたアインクラッドだからそんな風になっちまってるんだろうな。でもよ、下の層ってことはモンスターのレベルも低くなるんじゃねえか？俺もそう思ったんだけど、どうやら違うらしい。本来アインクラッドは最下層である第1層から順に上へ進むことを想定してバランスが調整されています。ですがオリジンのアインクラッドは至る箇所が未完成の状態です。そのためプレイヤーが活動できる場所から広がるように難易度が調整されているんです。カーディナルが自動的にバランス調整をしたんだろうね。場所は下の層でもあくまで次のステージってことか。あとは細かい情報がいくつかあるけど、直接行ってみた方が説明するよりいいと思う。百聞は一見にしかずだね。話を聞いてたら早く新しいフィールドに行きたくなっちゃった。ああ待って、伝えておきたい情報がもう一つ。今から行く新しいフィールドでも例の NPC が目撃されたみたいよ。闘技場で見かけた仮面をつけた NPC か。相変わらずそれ以上の情報はないんだけどね。私たちも攻略を進めていけば見かけるかもしれないね。あれがただのクエスト NPC なのか、それとも重要な役割を持つ NPC なのか気になるわね。まあその NPC のことは気にしつつ、俺たちが会いたいのはプレミアと双子のティアだ。最後に別れたのがアインクラッド内だから、今もそのどこかにいるかもしれない。出会えるでしょうか？プレミアや俺たちが会いたいって思い続けている限り出会える可能性は十分にあるよ。可能性、そうですね。それじゃあみんな、新フィールドの攻略を進めよう。どうするかな。
任せるわよ。やったー！
チャンスよ。やるな。
スイッチイズだ。スイッチチャンスだよ。ハッハッよろしく。どうかした？最高だ。
じゃん。はい。せい。いいぞ。どうかした？